君の無邪気な姿が愛しくて愛しくて愛しくて、青空のような澄んだその瞳、僕らのエバークリ
時に僕の心は奪われた。君の見せるあどけない姿はずっと他のもの。だから一つ町内一個しかあれだから屋台同士がこうね、あのランチに入るって時にガッサンガッサン屋根をあのほらあのやつ、ね、マーズみたいな固定屋台であんなことやったら怒られてる。本当だね。屋根10人ぐらい乗ってガーッて揺らしてね、相手を威嚇してさ、おいでおいでこんなってさ、いけばしさ、まあなんでほらねーって言う。これがまた見てることだからね、楽しんでます、ダイヤってみんなよく聞ける。もともとダイヤっていうのは鉄道から来た用語なんですよね。こういう運行表っていうのがあって、その通る駅とあの線路の要するに上下線が交わると。それからそうすると自然にどういう形になる、線が交わると何の形になる、そこの真ん中はダイヤモンドになる。そっからダイヤっていうのが付けられたから一つね、あのこれ覚えておいてください。本当ありがとう社長、素晴らしい。あれもやっかじで、まあこんな社長の下でやってる番組でございますね。もううちの入社試験は1日1膳ならず1日1個親試験。じゃあダムの刺激も一生懸命磨いてますので
Could it